名称の由来となった空地大滝空地川は、北海道上川総合振興局管内を及び空地、総合振興局管内を流れる石狩川、水系石狩川支流の一級河川である。石狩川の支流の中で最も長く、広い流域面積を持つ。川の名の由来は、アイヌ語で、滝が幾重にもかかる川を意味する、ソーラプチペズ。 現在の滝里ダムの直下に存在する空地大滝を指した地名である。北海道空地郡南フラノ町北東部の上、ロカメットく山南斜面に源を発する。上流部はシーソラプチ川という名称で、源流を抜けると両岸は100から150メートル程度の断崖になる。この近辺はラフティングが人気で、道内でも名高い。南東部まで南下し、 ルーオマンソラプチ川と合流するとソラチ川となる。このことから周辺一帯は、落合という和名による地名が付けられ、落合駅に使用されたことを契機に広域地名として広く使われるようになった。イクトラの市街地を過ぎると金山ダムに流入する。地名の通り周辺は砂金の産地として知られ、現在は沿岸で石灰石が採掘されている。 西タップ川を合わせ金山を過ぎると、フラノ盆地へ出る。周囲は水田と畑が混在しており、特にメロンやジャガイモの栽培が盛んである。フラノ市内に入ると水田が多くなるが、市街地の西部を抜けフラノ川と交流すると、再び両岸の切り立った山間部へと入る。足別市内では、滝里ダムを経て比較的幅の広いた庭に抜ける。 近辺の集落は少ないが、野場南ダムを過ぎると、足別市街地の東部を流れ、以降は、赤平市内まで蛇行した川の内側に、平木市、もじり、百戸町、住友と続く、市街地や工業団地が形成されている。赤平市西部で谷を抜け、石狩平野へ出ると、滝川市と砂川市の市境を流れ、川戸郡新都津川町で石狩川に合流する。全域にわたり、 国道38号と JR 根室本線がほぼ平行しており、流域は山岳の間を縫うように流れて、渓谷を形作っている。上流域は工作地帯であり、流れは比較的緩やかである。ウグイ類や、土壌等が見られるほか、カナ、ヤマコは伊東の生息地である。中流域は夕張山地の深い渓谷となり、流速が速くなる。野南南付近には、 空チ川の名称の由来となった空チ大滝がある。野花南湖、桂沢湖、シューパロ湖及び足別岳、夕張岳一帯は、良の足別同立自然公園に指定されている。赤平市内に入ると再び流れが緩やかとなり、八爪目が見られるようになる。全流域にわたり川岸に、柳や洛陽紅葉樹の下半林が発達しているのが特徴である。 2016年8月には、流域内の集中豪雨により、南フラの町内2カ所で破滅。周辺の住宅地や、ジャガイモ畑、ポテトチップス工場などの浸水面積は130ヘクタールに及んだ。第1支流のみ掲載。太地は一級河川。ありがとうございます。